浮かれ気分もほどほどにして、明日からはまたお姉ちゃん業に勤しまねえとな。特にナッツのアホはまだまだ子猫ちゃんだから、手がかかって目が離せねえし、あいつがまた調子に乗れるまでしっかりおだててやんねえと。歌唱がうまいこと調子乗せたんだから、責任取ってちゃんとおだててやれよ。あずき、お姉ちゃん。ナッツ、なんでまだここに。お兄ちゃんのこと待ってたから。僕が調子に乗るまでおだてるってどういうこと？お兄ちゃんは僕のこと大事な妹だって。あずきだって僕のこと褒めてくれたんじゃなかったの？今まではあんな風にだって褒めてくれたこと一度もなかったくせに。いや、だから、今のはちげえんだっつってんだろ？そうやって人の話聞かずに早とちりすっから、くだらねえミスばっかすんだろうが。あずきはなんでそんな嘘ついたの？最低、最低だよ！僕のことそんな風にからかって傷つけて楽しいの？いくら喧嘩ばっかりでもお姉ちゃんだと思ってたのに！いや、だから、別に嘘ついたとかじゃなくてな。感触起こしてねえで、こっちの話聞けっつーの。うるさい！あずきの話なんて聞きたくもないよ！大きいのは態度ばっかり！普通は体と同じくらい小さいじゃないか！箇所はちょっと下がってろ。おい、ナッツ。いいからギャンギャン騒ぐんじゃねえよ。話聞けって言ってんだろ。喧嘩売りてえだけなのか？意味もなくわざわざ人が気にしてっとこピンポイントで突っつきやがって。真面目に話してんだから、たまには姉貴の言うこと聞けよ。ああ、そうだよ。あずきは僕のことが嫌いなんでしょ？僕は手のかかる調子に乗った妹なんでしょ？こんな時ばっかりお姉ちゃんぶって偉そうにお説教しないでよ！お兄ちゃんもあずきも一緒になって僕のことを騙して！あずきなんかお姉ちゃんじゃない！お兄ちゃんが僕のことを褒めてくれたのも全部嘘だったんだ！大事な家族だなんて嘘っぱちじゃないか！お兄ちゃんもあずきもどうせ血なんて繋がってないんだから！あずき…おめえはよ、どんな時だろうが、言っていいことと悪いことの区別もつかねえのか。あ、それは。そんなんだからガキって言われるのが、本気でわかんねえのか？別に、私だって、手なんか出すつもりじゃ。いいわけねえだろ。んな分かりきったこと聞いてどうすんだよ。言われなくたって分かってるし。はほんと意外に暑苦しいよな。くせえこと平気で言うカッコつきだし。でもありがとな。おかげさまでへこんでる場合じゃなくなったわ。そうだな、お姉ちゃんは大変だ。じゃあ、ダメな妹を探しに行きますか。兄ちゃん。お兄ちゃん。分かってるんだ。僕がダメなのくらい。お兄ちゃんに教えてもらってようやくほんのちょっと役に立つくらいだって。僕は本当に体が大きいだけで何の役にも立ててなくて。シナモンにもメープルにも年下のショコラやバニラにも、あんなこと言われたあずきにだって全然かなわないって分かってるんだ。分かってるから頑張ってるんだ。でもうまくいかないんだもん。僕だってお兄ちゃんやしぐれちゃんの役に立ちたいんだ。でもあんな風に言われたらさ、僕だって僕なんか全然頑張ってるうちに入らないから。嫌いじゃん。い。そんなことで嫌になんかなれないよ。お兄ちゃん。だって分かってる。分かってるんだ。あずきはすごく口が悪いけど、僕のこと何も言わずにいつも助けてくれてるって。喧嘩ばっかりしちゃうけど、でも大好きなお姉ちゃんなんだよ。これであずきに嫌われちゃっても嫌いになんてなれないくらい好きなんだよ。なんともないよ。きっとあずきの心の方が何倍も痛かったから。僕あずきに謝らなくちゃ。もう許してもらえないかもしれないけど、でもちゃんと謝りたいよ。この距離なんだから、聞こえてるに決まってんだろ？え？あずき。ほんとに手のかかるバカ猫だな、おめえは。ごめんなさい。ひどいこと言ってごめんなさい。あんなこと言われたからって家族の縁が切れるわけがねえだろうが、このバカ猫が血がつながってるとかつながってねえとかそういうもんじゃねえだろ。おめえは私の妹なんだよ。たとえナッツが認めなくてもおめえは私の妹なんだ。どんなに喧嘩しようが何を言い合おうが関係ねえ。それでも無条件に許せるんだから。家族なんだろ私たちは。ごめんなさいごめんなさいお姉ちゃん。悪かった。許してくれ。ナッツが頑張ってるのは誰よりも私が見てたから。だからもうピーピー泣くんじゃねえよ。妹泣かせる姉貴とか最低もいいとこだろうが。そんなこと言われたらもっと泣いちゃうに決まってるでしょ。ありがとう、お姉ちゃん、お姉ちゃん。たく、手のかかるかわいい妹なんだからよ、夏は。ごめんなさい。僕が余計な時間を取らせたから。